覗きは犯罪だからな。うるさいな。ちょっとくらいいいだろ。俺が何やったって誰も気づかないんだから。俺には見えてるし聞こえてる。もう、なんでお前いつもここにいるんだよ。邪魔だし、どっか行ってくんない？ここはもともと俺が読書に使ってた場所。邪魔だってんなら、後から来たお前がどっか行けば。はぁ？自爆霊がどっかになんて行けるわけないだろ。不憫だな。そうだよ。俺は不憫なんだ。だから優しくしろ。優しくしたら何か変わるのか？ここから離れられたりするのか？俺は意味のないことはしない主義。そうかよ。俺とは違うな。ま、そうだな。なあ、明日は何月何日？知ってどうすんの？何か変わるのか？ああ、多分何も変わんねえ。じゃあ聞く必要ないだろう。そうだな。なあ、その本、まだ読み終わるなよ。まだまだ読み終わらないから、安心しろ。